くん元気でしたか？どうしたのこんな頭ボサボサで。もっとボサボサにしてあげる。ごめんね。咲かせし恋トロ岬ですけれども、前作が片しぐれという歌だったんです。この歌が悲しい酒、美空ひばりさんの悲しい酒のようなすごく深みのある落ち着いた歌だったので、その世界観をもう一つ作りましょうと、ちょっとスケールを大きくして、今度は乱れ髪になったような、そういう、こう皆さんがどこか懐かしさと新しさと深みを感じていただけるスケールの大きい曲になりました。才能の脳に取る岬と書いて野取岬、北海道の網走湖とサロマ湖の間に野取湖ってあって、そこにある岬を、舞台にした歌なので、ぜひ皆さん挑戦してみてください。出だしが肝心だと思います。真ん中の方で高いところも出てくるんですけど、何よりもまず出だし、風の口ぶ、そんなに呼んなくても大丈夫だよ。風の口ぶえがって、最初ずっしり歌ってほしいんです。ここずっしり歌うと最後まできっとうまく歌えるはずですから、出だしが大丈夫だと最後まで OK、 出だし頑張って歌ってみてください。趣味が陶芸でもう20年ぐらいやってるんですけど、今日ここに飾ってるのも映るかな、おにぎりとか毒キノコとか唇とか、あと何つけたかな、リンゴとか、いろんな陶芸作品飾ってるんです。ここにつけてるんですけど、お仕事でね、帯留めもよくつけます。陶芸作品、これをいろんな会場で販売しているんですけど、それを買ってくださった方がご自身ステージで歌うときにつけてきてくださったの。もう嬉しくて嬉しくて、うわあ、こういう人がつけてくれてるんだ、私もっといいの作ろうって、それを励みに今また作品作りに励んでいます。皆さんもよかったら、こういう私が身につけてる作品とか、こういうのどこかで見てくださいね。一生懸命作ってます。とにかく歌手なので、風邪もひかずにいい声で歌い続けられたら、今年は25年なので素晴らしい年になるんじゃないかなと思っています。どうかな。今年デビュー25年という節目の年を迎えさせていただきましたので、野取岬という歌で頑張ります。ぜひ生で聴いていただきたいので、どうか皆さん、舞台は北海道ですけども、全国いろんなところで歌っていますから、歌を聴きに来てくださいね。お会いできるの楽しみに頑張ります。応援してください。